カムスターマヤです。今日は金曜日ですね。木曜日じゃないです。すいません。でも、多分この動画は土曜日の真夜中にアップされると思います。なぜかというと、今の時間はただいま11時59分です。はい、すいませんでした。昨日私のアップを待っていただいた方々に本当に申し訳ないです。なぜかというと、ちょっと言い訳を言わせてください。昨日はアップすると思ったんですよ。でも家に帰ってきてから晩ご飯を食べて少しだけ寝ようと思ったら爆睡してしまって、来たら朝の3時48分ぐらいだったからです。とても寒くて起きてしまいました。まあ、その話でした。すいませんでした。はい、だから今日アップさせていただきます。いいですか？はい、今回のレッスンはこの前のマシャドの否定形です。マシャドのことを覚えてますか？マシャドは日本語にすると何々すぎるって意味ですよね。いいですか？例えば暑すぎるとか寒すぎるとかです。でも前回紹介したのは形容詞だけですね。でも本当は動詞も使えるんですよ。でも、なんていうかな、形容詞の方が今覚えやすいと思います。動詞が入ると多分レベルがちょっと急に上がるので、皆さんのなんかタガログ語のレベルがどんどん上がってたら、その動詞の使い方も後で説明させていただきます。だから今回は形容詞だけです。いいですか？文句言わないでください。多分前は私は動詞が使えないってことは言ってないんですよね。確か言ってないです。だからいいですか？はい。マシャドの否定形はこれです。ヒンディマシャドです。ヒンディマシャドというのは日本語で言うとそんなにないって意味です。いいですか？そんなに何々ない、そんなにない、そんなことない？いや、違います。そんなにないです。あまりないですね。はい。ヒンディマシャド、ヒンディマシャドです。で、マシャドの後ろに形容詞とかまたは動詞をつけるときは、マシャドのなんていうかな、後にエンジをつけるんですよ。なぜかというと、ここは母音だからです。母音の後は必ず NG です。いいですか？で、子音の後はなんですけど、ここは子音が関係ないので、それをあんまり聞かないようにして、ここが O だから NG をつけるっていうことだけを覚えてください。いいですか？で、その後は動詞または形容詞が入るんですけど、今回は形容詞だけを紹介します。例えば、そんなに暑くないって言いたいときは、hindi masyadong mainit になりますね。あともう一つは、そんなに、なんていうかな、そんなに寒くないって言いたいときは、hindi masyadong malamig です。まあ、こんな感じです。あとではもっと詳しく説明させていただくので、最後まで見てください。では、レッスンスタートしましょう。はい、ではいつものように単語の紹介からいきますよ。いいですか？はい。mayaman, mayaman というのはお金持ちのことです。いいですか？お金持ちです。mayaman です。いいですか？はい、次はkatamtaman です。katamtaman は日本語で言うと平均ですね。平均 average のことです。はい、真ん中くらいですね。はい、average です。平均のことです。はい、次はウランというのは雨のことです。rain のことですね。ウランです。はい、で次はマラカスというのは強いのことです。strong ですね。強いです。はい。次いきます。次はアントックです。アントックというのはルートワードですね。アントックは眠いということです。いいですか？これが元の形です。ベースです。ルートワードって言いますね。英語にすると。で、アントックの未来形はアントキンです。で、現在形または現在進行形はイナアントクです。で、最後過去形はイナントクです。いいですか？
こういうふうに使います。例えば、私は今眠いです。inaantok ako ngayon。inaantok ako ngayon。私は今眠いです。のことです。そういうふうに使います。いいですか？はい、次いきますよ。次は、1から10までまた数える練習をしましょう。はい。1、2、3、4、5、6ですね。こういう順番です。はい。いさは1です。で、dalawaは2です。tatloは3です。apatは4です。limaは5です。animは6です。はい、次いきますよ。ピトは7です。ワロは8ですね。シャンは9で、散歩は10です。フィリピンでは3つの数え方があるんですよ。よく使われる数え方です。マニラに行くとですね、タガロ語、これですね、フィリピン語と英語、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、その数え方とスペイン語の数え方です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、それも使えます。3つあります。だから3つ覚えないといけないんですよ。でも、スペイン語とフィリピン語が難しいときは英語で言っても OK です。いいですか？はい。で、最後のカードになるんですけど、バソはグラスのことです。のグラスです。そのコップじゃなくてグラスです。いいですか？で、2、ダラワ、さっき言いましたよね。ダラワは2のことです。バソ、グラス、ダラワは2です。で、この2つをつなげてみましょう。バソ2杯、グラス2杯って言いたいときは、ダラワンバソになります。ダラワンバソになります。ここを見てください。ダラワンの最後の文字はあですね。母音なのでエンジをつけました。だからダラワンバソになりました。いいですか？イサの時もイサンです。ダラワはダラワンです。タトロも母音なのでタトロンです。でもアパトはアパトの最後の文字を見てください。ここは母音じゃなくてシーなので、ここの場合はアパトの場合はナをつけます。だからグラス4杯って言ってるときはアパトナバソになります。リマはアですね。アなのでリマンです。アは A のことです。で、アニムは M、シーン、アニムナです。で、ピト、母音をピトン。で、ワロ、母音、ワロンですね。で、シャムはナです。シャムナ、シーンだから。最後は散歩は O ですね。だから、エンジをつけます。いいですか？散歩になります。はい、では以上です。よくわかりましたか？はい、では最後にはヒンディマシャートの説明をさせていただきます。今回は5つの例文を準備しました。全部会話式です。いつも会話式にしたらもっとわかりやすいかなと思って、いつも会話式にしてます。いいですか？はい。ヒンディマシャードはそんなにないって意味ですね。いいですか？で、ヒンディマシャード何々はそんなに何々ないです。あまり何々ないです。いいですか？はい。こういうこういう状況で使います。はい。いい人、malakas ang ulan sa labas. malakas ang ulan sa labas. labas は外ですね。で、さはでです。外で。で、ウランは雨です。これ雨。雨。で、malakas は強いです。いいですか？malakas ang ulan sa labas. malakas ang ulan sa labas は日本語で言うと、外では雨が強いですかって意味になります。外では雨が強いですかって意味です。いいですか？で、B の人の答えはヒンディマシャード。意味はそんなに強くないよって意味ですね。そんなに強くないですって意味です。で、ヒンディマシャードです。これだけ言ってもいいし、答えてもいいし、でも長く答えたいなと思ったときはこれでも OK です。
いいですか？hindi masyado そんなに強くない。で、hindi masyadong malakas もそんなに強くないんです。同じ意味です。でもここはmalakas がついてないだけで。はい、いいですか？hindi masyadong malakas。hindi masyadong malakas。そんなに強くないです。で、hindi masyado そんなに強くないです。いいですか？まあ、どっちでも OK です。はい、2番目いきます。A. Mayaman sila Maya. Mayaman sila Maya. Mayaman はお金持ちですね。sila は彼らのことです。で、Maya は私の名前です。Maya たちになりますね。sila なので複数形になりましたという意味ですね。Maya たちはお金持ちですか？ Maya たちはお金持ちですか？で、B です。hindi masyado。hindi masyado。そんなにお金持ちじゃないです。そんなにないです。はい。katamtaman lang。katamtaman lang。平均です。てか、まあまあです。真ん中って意味ですね。はい。でも本当私の家族は真ん中でもないし、お金持ちでもないです。多分真ん中と貧乏の間です。いいですか？もう一回言いますよ。mayaman sila Maya。mayaman sila Maya。Maya たちはお金持ちですか？hindi masyado。そんなにお金持ちじゃないです。katamtaman lang。平均です。いいですか？平均だけって言いますね。欄は前に説明したことがあります。見てください。はい、いいですか？はい、3番いきますよ。3番 A。gutomかな？ gutomかな？ gutom はお腹が空いてるっていう意味ですね。で、かはあなたです。で、なは前に勉強したことがあると思うんですけど、思い出してください。覚えてますか？ Now は already もうのことです。いいですか？だからgutomかなっていうのはもうお腹が空きましたかっていう意味になります。いいですか？gutomかなです。で、B は hindi pa masyado。hindi pa masyado。pa はまだっていう意味ですね。Now はもう。pa はまだです。だから、hindi pa masyado というのは、まだそんなにお腹が空いてないっていう意味です。いいですか？はい、じゃあ他の答え方はこれでも OK です。これでも OK です。はい、hindi pa ako masyadong gutom。hindi pa ako masyadong gutom です。私はまだそんなにお腹が空いていないって意味です。いいですか？hindi pa ako masyadong gutom です。ここにgutomをつけました。で、ここは NG ですね。gutomがあるから NG をつけます。つなげられるようにです。はい、4と5、あと最後の2枚になるんです。はい、A の人、inaantokかな？もう眠い？inaantok は現在形ですね。はい、で B、hindi pa masyado。hindi ない。pa はまだ。masyado まあそんなにない。まあそんなに眠くない。まだそんなに眠くないって意味です。いいですか？で、kasi 何々からです。前に習いました。kasi uminom 飲んだ。ako 私 ng dalawang basong は、グラスカペです。コーヒーのことです。コーヒーを2杯飲んだからです。になります。いいですか？kasi uminom ako ng dalawang basong kape。はい。inaantokかな？もう眠い？hindi pa masyado。そんなに眠くないです。kasi なぜならuminom ako ng dalawang basong kape。コーヒーを2杯飲んだからです。いいですか？kasi uminom ako ng dalawang basong kape。コーヒーを2杯飲んだからです。ここは NG をつけました。なぜかというと場所があるからですね。で、場所の後にはまた名詞があったので、またここに NG をつけたんです。いいですか？バソンカペつなげるときになんかまたはなをつけます。はい。最後はこれです。A、masarap ang cake。このケーキの綴りは、英語の綴りなんですけど、フィリピン語の綴りにすると KEYK
K-E-Y-K です。K-E-Y-K です。でも私はここの方が慣れてるので、ここの方に慣れてるので、これに書いてしまいました。わざとじゃなかったんです。いいですか？マサラプアンケーキ、マサラプアンケーキ。ケーキは美味しかった？ケーキは美味しいって意味ですね。はい、B。hindi masyadong masarap, hindi masyadong masarap. そんなに美味しくない。そんなに美味しくない。masyadong matamis, masyadong matamis. matamis は甘いですね。で、masyado はすぎる。masyadong matamis は甘すぎるって意味です。いいですか？はい、ではもう一回読みます。A の人、masarap ang cake, masarap ang cake. ケーキは美味しい？ B. hindi masyadong masarap. はい、hindi masyadong masarap. そんなに美味しくない。masyadong matamis, masyadong matamis. 甘すぎます。甘すぎます。はい、以上です。よくわかりました。はい、では今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。私の FB ページにも送っても OK です。OK です。リクエストとかメッセージとか何でも OK です。私は FB の方がよく使うので、FB に連絡してくれると、私がすぐに返事するチャンスがとても高い。高いです。いいですか？はい、ではまた次のフィリピン語のレッスンで。Paalam po. Maraming salamat. See you on maybe Saturday. Bye-bye po.